今日は今日は LOL サプライズの LOL サプライズの OTT ウィンターディスクワーズマークでやっていきます。うん、続きだね。反対だね。そして反対でした。結構出てるんだよね。お団子ちゃんの人形が1番で、2番がボトル、3番がへい、ロック行った。これ18番だ。どこまで開けたんだっけ。逆開けしたんだよね。16まで行ったんだよね。はじめは1、2、3、3まで行って、次の動画が4まで行ったんだっけ。そうそうそう。で次の動画が逆開け、逆開け25、24、まあいいや、23、22、21、20、19、18、17、16、15、15。取れない、取れない、取れた。サングラス。わあ、サングラスかけてみる？かけてみる。お耳の後ろにかけるところがあるので、カチッと、うん、これでもいいかも。でもこの服には合わないかも。うん、そうだね。次14。この辺にあったかなと思ってる。あった？こう、はい、服っぽいね。はい、服っぽい。へいへい。うわ、出てきた。何が出てきた？水着。スイムスーツ。ここ。ここ見えないのだ。ドゥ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 。水着。うん、すごい寒いね。ここ何？なんかついてる？汚れ？はい、汚れです。見えない。汚れてるね。なんかカブカブなってるんだけど、これ。はい。お靴欲しいな。お靴どこですか？次13番だね。13番。それ何っぽい？硬いぞ。靴っぽいよ。靴っぽい。でもスニーカーみたいって言ってたよね。スニーカーみたいな形じゃないように見えるけど。わかんない。うん、ありがとう。どう取れない？スニーカーないですけど。わ、それがスニーカー？なんでだろう。なんかピンク、白。多分これだと思うんだけど、え？なんかこの部分は白なんだけど、なんか見えない。履かせてあげるよ、この子に。うん、なんか不審者だよ。不審者だよ。
ください。はい。あ、柔らかい。いただき。びっくりしたー。本当あの噛んだら噛んだけ。びっくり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 。はい、びっくりした。びっくりしたが警察。警察？え、なんか警察官の服着てたよ。なんか学校の校長先生みたいな。まあいいや。じゃあ12番。ズボンかな。これで。これで予定通りなんですかね。あれここふわふわなんじゃない？ふわふわだ。それは何？なんかチェックからのなんかズボンのやつが、ね、オーバーオールだね。うん、めっちゃかわいい。チェックだ。内側がチェックで外側がピンクのデニム。なんか柄がある。わあ、すごい黄色い手。うん、11番開けていきます。前はハートとか。ああ、その上の服が出たよ。見えないよ。だからさっきから見えないって。あ、ごめん。そうだね、合わせてちょうどいい。はーい、次行きましょう。はい、10番。ずっと10番待ちを見てた。何が入ってるの？なんかね、ラメラメしてこんな感じかな。で、なんかアイスかな、なんだろう。あのね、キーが見えてもみんな見えない。なんかアイスなのかよくわかんないんだけど、爆発したカップケーキみたい。そうそう、なんかそんな感じのが入ってました。カップだし、カップケーキかな、うん、あ、ニャーが作ったことあるよね、蒸しパン失敗したやつ。うん、暗い暗い。ごめん。へえ、でもキラキラしてたらあんまし食べたくない。いっちゃダメ、いっちゃダメ、それ動画でいっちゃダメ。はい、9の次。え、違う、10の次、9だよね。そうでした、すいません。なんだろう、ズボンっぽい。ショートパンツ？なんか、パジャマみたいなやつ。パジャマですか。こんな感じの。ね、なんかさ、ピンとか多い。暗いでしょ？うん。こっち来て。ここでちょうどいいんじゃない？これでちょうどいいんじゃない？うん、手がないと後ろにピントが合っちゃう。なんかすごい色だね。うん、カメラが何色？なんかよくわかんないけど、紫なのかブルーなのかわかんないんだよね。紫なんじゃない？カメラ越しで見るとブルーなんだけど、実際はなんか紫。ここの部分が紫。あ、紫と緑。うん、そうだね、かわいい。パステル系の緑かな。うん、水色。次行こう。はい、8番。上が出るのかな。なんかスネーカンバスル。うわ、結構奥深い。出てこないよ。あ、出てきた。なんか、うわ、上が出ました。あ、本当だ、かわいい。うん、スウェットっぽいね。うん、次行ってて、はい、8だから7か。これやっぱし前と後ろの区別はおへそかな。 あ、おへそだ。こうだね。うん、これか。なんかピカチュウみたいなスカートが出た。見てました、ピカチュウ。ほんとだ、それキラキラしてるの？してない、パールっぽいの。なんかね、画面越してみたら一見普通に見えるんだけど、いや
前日で見たらパールがかってる。パールがかってるように見えるよ。え、本当？自分は見えないよね。ただの黄色にしかちょっと見えないんだけど、カメラ越しではない方で見たらパールがかってる。パールがかってるように見えるよ。もうよかった。次。6番めっちゃちっちゃい。何？6番めっちゃちっちゃい。違う。何？なんか。シルエット何？シルエットなんかブラみたいなの。ブラ。ブラって何？え？柔らかい。あ、あのピカチュウの袋は上じゃない多分。そうみたい。ビキニ。トップス。すごい露出度。これも豹柄だよ。違う、これもじゃないや、これは豹柄だ。あ、じゃあもうこれラスト、ラスト1だ。ラストですか。うん、ここが、上は豹柄で、この辺モコモコ、ジャリジャリしてる。で、素材柔らかい。ここもジャリジャリしてる。なんかちょっとラメがついてる気がする。ラメがついてんの？いや、ラメっぽくないよ。なんかラメついてる、やっぱり。なんかどこに？この部分ラメ？ラメ？ラメ？カメラ越しで多分わからないと思うんだけど、どうでしょう。ちょっと実際に見てみて。実際に見てみてもラメっぽくはないよ。ゴツゴツしてる。それなのかな。ゴツゴツジャリジャリしてる。砂っぽい。うん、でもラメじゃないみたい。最後の5番。はい、最後です。最後はこっち側で開けようかな。本当。それってさ、前回の子のブーツと合うんじゃない？チキン。いや、合わせすぎて気持ち悪い。硬い。バッグみたい。硬い。一気にいっちゃってください。のバッグが出ました。本当になんかレースシッターズの赤ちゃんが入れそうなぐらいの、ね、赤ちゃんが入るサイズ。うん、赤ちゃんサイズってこれ。うん、バブ。冬場は太りやすいのでジムに行くんでしょうか。これとこれの組み合わせいいね。うん、かわいい。あとさ、このボトルの組み合わせも良くない？同じだから。あ、ほんとだ、スケルトン。いいですね。これとお着替えを入れて、で、お出かけ。持ったらどんな感じ？持てないっていうね。う、いや、持てな、も持てないね。じゃあ、さよなら。